皆さんおはようございます。レアリスグレードエナ相葉純一です。で今回はね、早春の大阪の淀川へやってまいりました、ね、今日は朝一スポーニング、ね、まだ多分、ね、ペアリングとかそういう見えバスにないでしょうけど、まあスポーニングを意識したバスをワンドを中心に、ね、狙っていきたいと思いますが、まあ、工事の関係で減衰していますので、うまいことをね、減衰したワンド内の攻略、あとね、本流のね、テトラ体の攻略をね、ちょっと踏まえて、まあ朝一はこういう看病スピン、ね、7g でね、シャローでね、フィーディングを行ってるであろうバスや、あとブレイクにつくバスをロザンテの77ですね、3月発売になりました、ロザンテの77、あと V テールシャット、毎度毎度の V テールシャットの、まあ、今回ダウンショットのミドストなどでね、ちょっと探りながら狙っていきたいと思います。こうやって春はね、こうやって釣りやりながら、特に周りの観察ですよね。例えばミエバスがいるのかいないのか、それミエバスがいたとしても、そのね、スポーニング前なのか、例えば産卵をしてスポーニングベッドがあるのかっていうのを確認しながらね、それなければ間違いなく足元っていうよりはね、ブレイクラインもしくは沖のフラットっていう選択肢になるので、まあ、偏光グラスかけて水中を覗きながら、ね、その水中のバスの状態っていうのを、ね、見ながら攻めていく。4、5匹おった、無視して泳いでった。移動だな、これは。移動だな、これは。行きますか。ちょっと菅原ワンドっていうところにやってきました。僕がね、淀川来て、まあ回数も全然来てないですけど、初めて来た場所です。ちょっとね、パーッと歩きながら、ね、V テールでミドストをしながら軽めに探っていって、ちょっとポイントがどういう感じか見ていきます。例えば大井川五三川もそうなんですけど、ハイプレッシャーなところっていうのは着水音がすごくマイナスになることが多いんですよね。なんかこうやって今みたいにピュッと下から投げて、こういう的確にああやって岩が沈んどるところとかね、ベイトフィッシュが泳いできそうなところを的確にこうやってトレース、そのピュンと外してあげたりして静かに攻めてってあげると、フルエンとしてね、狙いたいところをトレースできないよりは、軽くでも投げて狙う場所、狙う、ね、レイダウンであったり石であったり、そういうところを的確に狙っていってあげるというのが、結構ハイプレッシャーなポイントでも釣るコツだと思います。あ、食った、食った、食った。食ったよ。うわ、やばい、1本がかり、もう1本かかって、もう1本かかった、やばい、1本がかり、ロザンテの63、あ、バレた、バレた、いかん、バレた、バレたかや、1本しかかかってなかった、ロザンテの63のニューカラーでね、今ここの風が当たってるでしょ、それここの足の表にリップラップがあるんだね、今ちょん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 でクンってきてバレちゃった、一本がかり、ケツ一本しかかかっとらんかった今。基本的にレアリス V テールシャットの3インチのね、ミッドストローリング、中層を漂わせるテクニックなんですが、基本的に私は3種類、ダウンショット 1.3g、0.9g 等のね、ライトウェイトのショートリーダーのダウンショット
あとジグヘッドですね、普通の20分の1オンスとか16分の1オンスなどの普通のジグヘッド、あとスモールラバージグのミッドストローリングをやりますが、まあ、根掛かりが多い場所っていうのは基本的にジグヘッド等はね、針がねフックがむき出しですので、こういうオフセットフックを使ったダウンショット、ショートリーダーのダウンショット、特に、ね、淀川とかはリップラップゴロ対し、石がゴロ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 してるような場所とか木が沈んでるような場所が多いので、こういうショートリーダーのダウンショットをまあ対応します。ロッドを横にこっちに引っ張るようなアクションですね、ちょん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 と引っ張るようなアクション、こっちはよりワームが前に進もうとするので、ワームがより動きやすい、ね、よりベイトフィッシュを探し回る、動くものに対してすごく好奇心を持って捕食しに行きますよっていう時は、横アクションでちょっとワームを動かしてあげて、ね、バスをサーチしていく、ね、探しながら釣っていくことができるのが横アクションのミッドストローリング。向いてるシャットのポテンシャルは、まあ、ミッドストローリングに向いてます。すごく高いワームです。ドラ捕食しとる。ドラちっちゃいやつおる。何あれ。ドラちっちゃいのがおるはるなのに。襲ってきた。デラ襲われたかよ今。食ったよ。お、いいサイズやね。いいサイズ、ナイスサイズ、ナイスサイズ。ミドストでハンゴフした時に食った。ハンゴフした時に、慎重に慎重に。いいね。いいね、いいね。ずーっとミドストで、いいサイズだ。太い。やった。来た。来たよ。まるまる太い。太ってるね。じゃん。あ、浮いてるシャット3インチ。横にかかってるね。ミドストでね。食ってたら多分ついてるけどね。太いよ。まるまる太い。はい、太い。いいね。ミドスト、ダウンショットのミドスト。浮いてるシャット。最高だ。最高。すごいね、太い。はい、今1本釣れました。それはね、ワンドの一番奥。こういうワンドの奥ってこういう足とか木とかがあるから堆積物で、ボトムが黒いんですよね。ですから太陽の光を受けた時に水温が上がりやすいということで、そういうところっていうのはやっぱりボウフラっていうね、もうちっちゃい蚊みたいな幼虫とかも多いし、ベイトフィッシュも集まりやすいということで、この VTL シャットの3インチのスモークシルバーラメの今ね 1.3 グラムダウンショットでリーダーがねちょっと今重りなくなっていましたけど、だいたいボディの長さぐらい、 VTL シャットの長さぐらいで 1.3 グラムのオフセットフックでのダウンショットのミドスト、そういうね、こういうワンドの奥とかをフラフラってね、まあ餌を求めて泳ぐベイトフィッシュをイメージして、そういうようなねベイトを待ち受けてね、狙ってるプリスポーンのバスっていうのを今狙いました。アユとかこういうね春先はちっちゃいベイトフィッシュが多いので、3インチのねこういう VTL シャット、魚をイメージしたようなワームが有効になります。ミドストでね釣っちゃいました。はい、今回ね活躍しましたレアリス VTL シャット3インチですね。それこのワームの特徴は、まあ今回ねダウンショットのミッドストローリングで使いましたが、まあ、ダウンショットジグヘッドね、ミッドストローリングもできますし、あとバックスライドリグ、逆差しでネイルシンカーをぶち込んだバックスライドリグもできます。あとスモールラバージグのトレーラー、スピナーベイトのトレーラーですね。
あとは、まあ、ライトキャロなどでね、ずるずる引きずる釣りもできますし、ネコリグもできます。それでね、このワームの特徴、ワームをねこれ切ります、ブチブチっと切るとソルトが入ってます。高比重ワームね、塩の粒子が反応してくれるためにシャローレンジからディープレンジまでね、オールマイティに的確に反応、バスに、ね、反応させれる波動が生み出されます。山の大きさの違いでフラッシングの違いもできます。ですからバスの目をごまかすことができる。ですから、まあ、タフレイク、淀川のようなタフレイク、大江川のようなタフレイクで非常に活躍してるくれるというのがレアリス VTL シャッドの3インチです。またね、4インチもね開発していますので楽しみにしていてください。よし、朝一のポイント戻ってきました。釣れるかな。もう遠投しちゃうと根がかっちゃうからね、もうすんごいガキガキで落ちてるから、もう遠投するとしょっちゅう根がかっちゃうから、こうやってちょい投げでディープでね、こうやってこっちに刺してるようなイメージのやつをだってよりタイトに狙っていくような感じで、やった来た来た、すまんば、来たよ、やったよ、やったよ、あバレた、あれえうわ、よし、終わりましょう。はい、皆さんお疲れ様でした。今日はね、まあ、なんとか貴重な一本をね、淀川で釣ることができました。まだね、スポーニングにしては結構早いような季節で、ちょっと今寒いんで、ね、まだブレイクに、ブレイクのハードボトム、岩とかね、絡むようなところ、そのもってウィンディーサイド、風が当たってベイトが寄せられるようなところで VT シャットの3インチやね、ロザンテというものでね、バイトを得ることができました。まだまだね、これからの季節ですので、皆さんぜひレアリスルアーでがっつりでかいのをね、淀川などで釣ってください。ではご視聴ありがとうございました。